はい、さばきました。そりゃそうですね。めっちゃ辛そうだな。ダメだな。ありました。じゃあ、アメちゃんあったんで。長文になるんですけど、予定なんです。だからまあ証券です。お大事にしてください。言ってるそばからです。やっぱ看板娘は健康じゃないですよね。じゃあいただきます。いただきます。かき揚げそば764円です。めっちゃあったけ。ちち。うめえ。うまいな。うまい。すんげえうまいです。なんだろう、サクサク感がすごいあって、うまいですね。冷えた体には。ロビンは大丈夫かな。車の中降りてきちゃったけど、それで来るわけいかねえもんな。つうか頭こっちゃこちゃね。
きますか。入ってきました。なんか久しぶりにゆっくり食べれる感じしますね。そばやっぱりいいね。うまい。うまい。明日の今日の予定はまあ文京区戻ってどうしようかな。本当は雷も行きたいんですけど、中山も行きたいな。でも夜までに鉾田に戻るっていうか行けばいいんですよ。逆にお店行って寝てるか。人参です。いや、汗できた。これで800円しないのはいいボールですね。うめえ。やっぱあったかいものうまいね。日本人でよかった。
ぱりご飯はゆっくり食べたいですね。静かに食べるのが一番美味しい。やっぱり昨日のスパーリングで鼻ダメですもんね。鼻がおかしい。快適。普通に喋れんじゃんね。地声がでかいんじゃなくてわざとか。朝はゆっくりした時間がいいかな。もうより食べたいな、ご飯な。快適な空間で快適なご飯を、それがいいと思います。基本は声が大きいんだね。だって聞こえるわ。さあさあ、ではみんなでケーキもます。